はい、おはようございます、こんにちは、こんばんは。皆様とプロレスライフをエンジョイするプロレス系 YouTuber、 私が妄想プロレスチャンネルのシェイクです。どうも、はい、ありがとうございます。今回この動画のテーマはこちら、新日本プロレス G1 クライマックス30 A ブロック全カード解説スペシャル。ありがとうございます、ありがとうございます。今回この動画のテーマは、先日発表されました来週から始まる G1 クライマックスのですね、 A ブロックに特化しまして、どの会場でどういう対戦カードがあるのか、そして前回29の時の再戦リマッチがこうだったっていうところをですね、簡単に見どころ解説という形でお伝えできればと思っておりますので、最後まで皆様お付き合いくださいという形です。今日は最初からさだくまちゃんいます。よろしく、よろしくくま。はい、ということでね、ちょっと今日はこの辺に置いておきましょう。はい、というわけでですね、早速いきましょう。 A ブロック、 A ブロックですね。これ一応 A、B ブロックあるんですけれども、今回この動画では A ブロック、予選の9大会についてお伝えさせていただきます。 B ブロックの、残りの9大会に関してはまた別の動画で上げさせていただきますので、そちらもぜひ見ていただければと思っております。じゃあ早速いきましょう。開幕戦 A ブロック9月19日大阪大会ですね。こちら、全5試合ラインナップされております。まずメインのカードが、岡田選手 VS イブス選手、そして次が高木選手 VS ジェイ選手で、石井選手対ミノル選手、ジェフコブ選手対太一選手、そしてオスプレイ選手対裕次郎選手という5試合が、開幕戦にラインナップされておりますと。こちらの見どころでいくと、メインのやはり岡田選手対イブス選手、こちらがですね、昨年の最終公式戦でイブスさんが勝ってますというところの、まあ、ある意味再戦、まあ、一番直近のシングルでいくと今年の 1.4 東京ドーム大会で、メインで行われましたよねっていうところ、 G1 でいけばちょうどまあ1年前、まあ、ちょっと前回戦ってますよっていうところでイブスさんが、勝った、それに対してさあどちらが次上回ってくるのかというところでございますね。それ以外でいくと、コブ選手、ゼフコブ選手対太一選手、こちらの方が、昨年戦っておりまして、こちらは、コブ選手が、ジェフコブ選手が勝ってますと、まあ、ある意味そのリマッチっていうところですね。まあ、太一選手に関してもこの1年間で自分自身ヘビーとしての実績値をまた、去年のね、上回る成果とかオーラを増している部分がありますので、今の太一選手であればさあどうなるのかというところでございます。はいはいはい、っていうところが9月19日大阪大会というところです。じゃあ次2戦目いきましょう。2戦目は、9月23日北海鍛える大会というところですな。はい、こちらの、メインカードがイブス選手対、ジェイ・ホワイト選手、そして石井選手対ウィリオスプレイ選手、ミノル選手対太一、選手で、岡田和親選手対高橋裕次郎選手、ジェフコブ選手対、高木慎吾選手というところでございます。こちらの昨年の、対戦成果でいくと、イブス選手対ジェイ選手ですね、こちらが去年の公式戦ではなく最終の優勝決定戦、こちらのところの再戦という形ですね。まあ、直近のシングルでいくと今年の 1.5東京ドーム大会でやって J. ホワイトさんが勝ってるっていうところなんですけど、昨年の優勝決定戦でいくと、イブス選手が勝ってますっていうところ、まあ、ある意味この1年間の対戦成績でいくとほぼトントンかなっていうところでございますというところですね。それ以外は去年の、リマッチというか同じ試合っていうのはない形となります。はい、次、9月27日3戦目ですね。神戸ワールド記念ホール大会という形でございます。こちらが、岡田選手対 J. ホワイト選手、メインですね、こちらがね。で、オスプレイ選手対高木慎吾選手、イブス選手対石井選手、ジェフコブ選手対鈴木みのる選手で、太一選手対高橋裕次郎選手というところで、結構ここはまた見どころありますね。まずメインの岡田、選手対 J. 選手でいくと、去年の G1 ではなかったんですけど、昨年のあのマジソンスクエアガーデン大会のメインカードがここで行われますと
というところ、うん、で、オスプレイ選手対高木慎吾選手でいくと、これも G1 ではないですけど、去年のベストオブザスーパージュニアの優勝決定戦と同カードが行われますっていうところで、ずっと高木選手からするとね、オスプレイ選手への、リベンジを果たしたい果たしたい果たしたいっていうところで、ついに行われたこの試合という形でございますと。で、あとは、まあ、見どころっていうところでいくと、太一選手対裕次郎選手もクセモノ対決という形で言われておりますので、結構この、神戸ワールド記念ホール大会でいくと面白い試合これ組まれてますねっていうところでございますね。はい。で、次が9月30日の後楽園ホール大会4戦目でございます。こちらメインカードが石井選手対高木慎吾選手で、オスプレイ選手対ジェイ・ホワイト選手、岡田選手対太一選手、イブス選手対ジェフコブ選手で、鈴木みのる選手対、高橋裕次郎選手というところでございます。こちらは、まずメインのカードですね。石井選手対高木慎吾選手、こちら昨年の、G1 では高木選手が勝ってますっていうところの、リマッチというところでございますね。それ以外は去年行われてたのはないですというところかな、うん、っていうところでございます。ある意味岡田選手対太一選手でいくと、今年の2月の、北海道どうか、北海道のカードで行われたシングルマッチの、あれリマッチが今年 2回目組まれてますよねっていうところですね。はい。で、次が、5戦目、10月5日香川県高松市、大会というところでございます。こちらメインがイブス選手対オスプレイ選手、そして石井選手対太一選手、岡田選手対ミノル選手、ジェフコブ選手対ジェイホワイト選手、高木慎吾選手対高橋裕次郎選手っていうところでございまして、こちらは去年の流れでいくと、あ、こちらですね、石井選手対太一選手、こちらが去年の G1 での同カードで、去年は太一選手が勝っておりますというところですね。で、あとは、ジェフコブ選手対ジェイ・ホワイト選手、こちらもリマッチで、こちら去年はジェイ選手が勝ってますっていうところです。はい。それ以外はないですね。はい。っていうところでございました。で、次6戦目いきましょう。6戦目が、10月7日広島サンプラザホール大会6戦目ですね。はい。こちらメインがイブス選手対高木選手で、太一選手対ジェイ・ホワイト選手、ウィル・オスプレイ選手対鈴木みのる選手、岡田和親選手対ジェフコブ選手、石井智弘選手対高橋裕次郎選手っていうラインナップでございますっていうところで、ついに、イブス選手対高木慎吾選手の初シングルが行われます。しかも東京ではなく広島サンプラザホールで行われますっていうところで、これはもう絶対見たいでしょう皆さんっていうところ、うん、で他にでいくと太一選手対ジェイ・ホワイト選手のね悪者対決っていうのが行われますっていうところで行った時に、去年太一選手対ジェイ選手っていうところで行くと、去年も同カードが実は行われてまして、去年はジェイ選手が勝っておりますというところですね。他はないか。ないですね。まあ、石井選手対裕次郎選手が久しぶりに行われますというところで、よくこれネバーを巡る戦いでね、この石井選手対裕次郎選手と行われたことがあったりしたんですけど、まあ、これが再びというところでございますね。はい。そして、次が、7戦目、10月10日、大阪エディオンアリーナ大会というところでございます。こちらメインが、岡田選手対高木選手で、イブス選手対ミノル選手、ウィル・オスプレイ選手対太一選手、ジェイ・ホワイト選手対裕次郎選手、石井選手対ジェフ・コブ選手というところでございます。こちらも初シングルメインですね。岡田選手対、高木慎吾選手というのが行われますと、初シングルでございますね。こちらもこれはある意味高木慎吾選手からすると、この関西方面で行くと神戸ワールド、あ、関係なかった、ごめんなさい、何でもないです。このね、ある意味初シングルどちらが持っていくのかっていうところですな。で去年の
流れでいくと、石井選手対ジェフコブ選手、こちらが去年、行われてまして、去年は石井選手が勝ちましたというところですね。はい、次行きましょう。次が、8戦目、10月13日静岡浜松アリーナ大会というところ、こちらメインが、岡田選手対石井選手、鈴木みのる選手対ジェイ・ホワイト選手、高木慎吾選手対太一選手、井伏康太選手対高橋裕次郎選手、ウィル・オスプレイ選手対ジェフ・コブ選手というところでございます。でこちら、やっぱメインの岡田選手対石井選手同門対決というところで、このカードが行われるのが2016年の G1 以来というところで、実はその時は石井選手が岡田選手に勝ってますというところでございますね。はい、そしてそれ以外でいくと、ミノル選手対、ジェイ・ホワイト選手、これはもうユニットのボス対決っていうところ、そして去年の高木慎吾選手対太一選手もこれ去年行われてまして、去年は高木選手が勝ちましたというところですな。はい、じゃあ今年はどうなるんでしょうかというところでございます。で最後に10月16日9戦目最後の公式戦、両国大会っていうところでございます。こちら、こちらに関しては、メインとか試合順はこちらは決定しておりません。おそらく全大会、多分浜松大会までの結果を受けて試合順が確定するだろうっていうところなんですけれども、こちらのカードが、高木選手対ミノル選手、石井選手対ジェイ・ホワイト選手、岡田選手対ウィル・オスプレイ選手、ジェフ・コブ選手対高橋裕次郎選手、井伏康太選手対太一選手というところでございますというところですね。ある意味これ、高木選手対ミノル選手の 8.29 神宮大会のリマッチというところ、そして岡田選手対オスプレイ選手、オスプレイ選手初めて岡田選手を破るのかっていうところがまた組まれてます。そして、去年の流れでいくと、石井選手対、J ホワイト選手に関していくと、去年も行われてまして、去年は石井選手が J選手に勝っております。で、それ以外は去年のはないな。はい。というところが、A ブロック公式戦全、9大会の、試合の流れという形になります。こちらちょっとまとめさせてもらったものがもう一点ありまして、全9大会のうちにメインを占めてる試合一番多いのは誰なのかっていうのを数えさせていただきましたら、これちょっとトップ3発表させていただきます。まず第3位が、回数2回メインを占めております石井選手が、第3位、そして、2位が、全3回メインを務めております岡田和親選手ですね。そして1位、こちらは同率、2名が同率1位で4回という形になってまして、井伏康太選手と高木慎吾選手が実は4回でメイン占めてます。これ、まあ、井伏選手に関しては昨年の G1 の、ね、ディフェンディングチャンピオンっていうところがあるので、十分当然ね、分かるところがあるんですけど、ここで高木選手が4回メインを占めてますっていうところ、これはある意味この1年間の高木選手のもう試合に対しての信頼感っていうのがもうまさにこのメインの回数に表れてるんじゃないでしょうかっていうところですね。ある意味このメインに関わってくる選手っていうのは間違いなく、まあ優勝戦線に関わってくると言っても過言ではないじゃないかなと私は思っておりますので、高木慎吾選手去年の実績を上回るかっていうところも非常に見どころの一つと言えるんじゃないでしょうかというところでございます。はい、というところで A ブロックの全カード、そして見どころ解説スペシャルという形でした。皆様のお気持ちはいかがだったでしょうか。ぜひ皆様のご意見をこの YouTube のコメント欄、Twitter のコメント欄、Twitter の DM 欄までどしどしとお寄せください。そしてこの動画で扱ってほしいテーマっていうのも随時募集をさせていただいておりますので、この YouTube のコメント欄でも Twitter でも構わないので送ってきてください。この団体のこの選手について、この団体のこの出来事についてっていうのはですね、直接どしと
ぶつけていただければ、ちょっとお時間はいただくかもですけれども、必ず形にして皆様にお届けしたいと思っておりますので、これからも皆様この動画のリクエストをよろしくお願いいたします。そして忘れちゃいけない高評価ボタンとチャンネル登録ボタン、こちらもポチポチと押していただきまして、これからもこの妄想プロレスチャンネルのシェイクについてきていただければと思っておりますので、皆様どうぞよろしくお願いいたします。はい、というわけで最後まで見ていただいた皆様、どうもありがとうございました。お届けしましたのは妄想プロレスチャンネルのシェイクでした。またね、バイバイ。